はい、どうも、皆さん、こんばんは、モッティです。スプラトゥーン実況プレイやっていきましょう。ということで、いよいよ、多分この動画がシーズン3最後の動画になりますかね。明日、いよいよアップデートでございます。いやー、待ちに待ちましたね、この1週間、本当に。非常に楽しみですけどもね。まあ明日の動画はアップデート動画になればいいなと個人的に思いつつ、もしかしたら、シーズン3の本当の最終回みたいな感じになるかもしれませんのでね。まあ明日は明日でお楽しみに。今日はガチホコです。で、ギア見てご覧になってわかるかなと思うんですけど、サバーガでやっていきたいと思います。今シーズン、まあなんだかんだ一番いい発見だったのは、このボルネオ、スペゲン、イカ速だったんじゃねえかなっていうことで、まあある意味シーズン3を振り返ってこうじゃないかみたいなそんな動画です。ガチホコバトル、モズク農園、立ち中央パーキング。なんか、本赤だと勝てないんですけど、サブ赤だと勝てる現象に入ってます。これフラグですか、これは。これはフラグなんですか、どっちのフラグなんですか。本赤もサブ赤も下がっていくフラグなのか、サブ赤はこんな感じで完走したような記憶がなくもないんですけど、わけわかんないですけど、頑張りましょうか。はぁ、あ。なんかね、この一週間さ、アップデートがすごい今回のアップデートいいじゃないですか。あんまりこうゲームバランスとか、あんま変わらない程度に、ちょっと今までこう不遇扱いされていたものが軒並みグッドというところと、あとはずーっとプレイヤーがずーっとこれやってくれこれやってくれって散々言ってたところがようやくこう改善されるみたいな、まあ、そんな感じじゃないですか。だいぶ、まあ、結構ねいいな個人的には思ってるんですけど、まあ、実際いかんせんどうなるかですよね。なんで誰もいないのこれ。マジかよマジで誰も中央から入ってないのにさ、誰も中央から入ってないのに、ここそういう持ってこられ方されちゃうって相当やばくないか、マジで。いや、いろいろやばいと思う、実際。あ、行ってくれ！道を頼む早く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 、おー、邪魔！マジで！マジでやばいぞ。やばいぞ、S プラス。いろんな意味でやばいぞ。やばいぞ。ラッキー。はい、ゴー。もう行きます。俺は行きます。14まで行って、これは割れる。はい。はい。はい。そんなもんですよね、野良なんて。野良でね、連携なんかできたらね、もうその日死んでもいいなって俺は思うぐらいですよ、さっき。マジで今見えなかった。やば。あ、どうしますかね。で、とか言っちゃうか。一回引いて、そこに行って、よし、で死んでんの味方、マジか。あ、マジか。あ、ごめんすまんの真ん中突破しきれなくてすまんの。大王一個溜まれば。いやー、今のはちょっと。辛い。逃げ切られた。いや、もうこれはいきます。知りません。飛んでくるかー。辛いねー。左から一人詰められればな。詰めるか。俺が詰めるか。左から、そう、なんかね、誰かがね、一人でもこう、ここが右から入るタイミングで、このタイミングでこっちから入れると、当たる！よっしゃ！あ、これ、無理かな。いない。ちょ、これは割ってくれ。我々、マジで、もう、マジかよ。
あー、うそー、これダメー、うーわうーわ、マジか、無理です、ごめんなさい、俺には無理です、もうこれ以上は、あと頑張ってください、はい、無理です無理です、尋常じゃねえっす、俺の運動量今の、いや今の勝ったかなー、あ、ごめん、スパショの対処ちゃんとしなきゃいけなかったね、結局ね。いや、いいっす、これは。どうしよっかなー。いや、もう最初に俺が右見なかったのがいけないな、これは。もうそこだな。うん、右見て左見て、だな。それができてなんぼだね。視野が狭かったね。さあ、とりあえず、よし、で、倒しつつ、はい。で、大王溜まってるんで、なんでそこに飛んでくるかなぁ。1個2個あ、いや、死んだ。ごめん、あ。いや、それはいいけどさ、いや、それはいいんだけどさ、味方はいや、それはいいんだけど、もう別に。味方はまあ、相手が強かったかな。いやもう最近の S プラスそんな感じですからね。いや、しゃあない、しゃあない。まあ相手が強かったんだったらしゃあない、しゃあない。負け負け。これは負けや。うん。しゃあない、しゃあない。まあまあ、とにもかくにもね、相手のチームは1チャンスしっかり生かしきった。こっちのチームは3チャンス生かしきれなかった。だから負けですよ。うん。まあ別に、なんか、俺はいいです。俺は。あ、特にノーコメントで次の試合ね、頑張っていけたらいいんじゃないかなというふうに思います。まあ、ホコってそういうゲームだからね。そうそうそう、ワンチャンスいかに活かせるかどうかだから。だから俺があそこのスパショをキルできなかったのが先輩なのか、あの一番最初に2まで持ってこれちゃった、持ってこられちゃったのが先輩なのかはわからないけど、まあ試合の展開的に、うん、勝てた試合ではあったなっていうだね。さあ、まあ次行きましょうかしゃあない、しゃあない。うん。かまへん、かまへん。そういう制度やから、スプラトゥーンって。かまへん、かまへん。ああやってこう、再びもずく農園。まあ、頑張ってね。うん、だいぶいい装備ですね、相手ね。ちょ、でもさ、お願いだからさ、初手は真ん中から入ってほしいんだよね。いや、わかるよ、初手真ん中から入れないの。さあ、初手真ん中から入らないんだったらさ、初手真ん中から入らないんだったらさ、あの、倒してよって思うよね。単純に。特に、あの、短射程の武器俺結構使うことが多いんで、これはね、長距離射程のね、皆さんはね、特にって思うんですよね。なんでほんと最近モスク農園ってさ、いや、エリアもなんだけど、エリアも、なんかね、真ん中から入らない人がすごい増えてる気がするんですよね。見えない。いやー、持ってかれちゃうか。よし。いやー、これはやらかした。ここ、引かれる。はい。いやー、なんで嘘。え、ま嘘でしょ。マジかマジかー、どうしよう。真ん中真っ青なんだよね。いや、そりゃ辛いよ。マジ、あ、もうそりゃ、いやー、真っ青だなー。いや、これ、ノックダウンされなかったら勝ちレベルだな、これは。どうしよう。いや、嘘でしょ。面白いね、今のスプラスペア。いや、うまっ、それはうまい、その後にうまい。どうすっかな、一回引、そう持って引いたらいいんじゃない、こっちに。どうよ。あ、入られちゃってる。あ、終わった。うん、まあそうなりますよね。え、でここは、あー、もう真正面しか行くっていう選択肢以外ないのね。了解。ってことは俺がそういう、あ、俺が死んでからこっち来るの。なるほどね。面白い、それ。ってことは、じゃあ、サイドから攻めるか。
こっちやな。ここがね、多分、塗り返せないと、頑張ってんの。頑張ってもらうと思うんだよ。あ、マジか。いや、無理っす。無理無理無理っす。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 マイク、クラウド、座られんの、それで。あはそう。今の笑える。もう、ほう、非常に興味深いですね。面白くなってきたぞ、これは。どうしよっかな、マジで。なんかワンチャンスない？でも。いや、あるでしょ。この辺ちゃんとしっかり溜めて、回して、今、なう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 。いいよ、これでいい。いいよ、だから俺が前に出ただけっていう。これもう二人、ホコ以外の二人前で、ホコ以外、ナイス、ホコだけでいった、ホコだけでいった。よし。よしじゃないんだけどな、でも実際35だもんな。すげえな、もう。ほんとゴリ押し以外の勝ち方ねえじゃねえか、今のモラホコって。割と、ネタ抜きで。どうするこれ。来てるよね。よし。とりあえず、これ押さえて、ここは、あえて割らせてもいいし、割らせなくてもいい。どっちでもいい。俺が死なないのが一番。よし、OK。はい。で、どうする？俺はいない。もう俺はいないな。いや、入ってきたら割らざるを得ないよな。あ、大王で荒らすべきだったな、今のは。ごめん。さあ、入られてしまう。取られるんじゃない？マジで？どうしよう。とりあえず。で？とりあえず。きつ！マジ、辛すぎ。割らなくていいから。取らなくていいし、もう、あんま、割らなきゃじゃん、もう一回。やめて、もう後ろ頼むよ。あ、もう、マジで心臓止まるから、こういうの、ほんとに。お願いだから、ルールだけでも理解してくれ。お願いします、マジで、エスプラス様。エスプラス様流、ルールは理解してください。お願いなんで。ちょっと、皆さん改めて、ちょっとこの動画見てる人だけでも、ちょっと改めてガチホコバトルのルールもう一回あの、言わせていただきたい。カウント、5分間試合が終わるタイミングの話で、その直前、5分間終わる直前に、ホコを失った方が、要は、次、割らない、負けてる側が、5分直前のタイミングで、ホコ持ってて死んだら、その次、俺たちの味方の方は、割らなくていいですからね。割らなくてそのままタイムアップになりますんで。ただ逆に僕たちが負けてた場合は、それ、相手倒したら割って取って持ってかないとですからね。そこの区別ね。どっちがギリギリまで矛を持っていたかっていうのを見極めてください、皆さん。お願いします。はい。これマジで超基本ルールなんで。サッカーで手使っちゃいけないレベルのルールなんで。よろしくお願いします、マジで。別に特殊なことなくみたいね、本当に。シーズン4はそういうところを広めていく実況にしていこうかな。うまい。それうまい。それうめえわ。それうめえわ、マジで。ほんとね。なんかね、すごいよね。そう。前なんか一回あったじゃん、一回。あったじゃないですか、似たようなことが。結局そう。はい、死にました。はい。え、何マジで？やばい！うわー！そこ微妙に濡れなかったのが、僕はごめんなさいでしたね。構成的には寿司2つ52なんで、動こうと思えば動ける。あ、これは沼ちゃんです。危ないです。とりあえず塗っとこうか。あのリッターを割と崩せればいいのかなっていう気はしてなくもなくて、あのリッター崩せ、
え？今さ、え？なんか変な塗られ方しなかった？え、場所届く前に壁塗られてなかった？気のせい？これはとりあえずカウントリードされて、されない。で、どこから入られちゃう？入られない。入られそう。なんだそれは。うまーくそのね、ここ周りにいる紫チームの相手にいられちゃってる。いられちゃってる。はい。まあ、登られちゃうのは仕方ないとして、そこでどれぐらい早く止められるかなんですけど、止まらないですね。なるほどね。なるほど、止まらない。ってなると、これは、持ってかなきゃいけないと。相手3オツなので、多分チャージャーだけなんですよ、リッタ。で、とりあえずなので、よし、リッタ死んで、で、頼むんで、とりあえず塗り状況はしっかりお願いします。そこだけは。なんかあれだな、ここより、そうだな、今の言ってほしかったけどね。まあ、しゃあない、しゃあない。かまへん、かまへん。かまへん、かまへん。はい。で、どうすんの？どうすんの？いて？いて？倒さない、倒さない。どうしようかな。ここら辺塗られちゃってんのもだいぶ辛いんですよね、実際のところ言うと。27だからね。誰かがアクティブにならないと、いつまで経っても多分終わらない。あー、マジで？死なない。いや、これ、いやー、それ死んじゃいけないやつよ。死んじゃいけないやつよ、それ。やばい、まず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 。いや、登れる、登れる。一人しかいない、そこに。そこには、一人しかいない。は？消えた、消えた。はぁ、消えた。え、で、登れない。登れない。どうしたもんかね、これは。どうしたもんかな。難しいな。どうしよっかな。どうしよっかな、これは。そっちから入る。はい、そっちから入る。入るのは一向に構わんが、そこのチャーをまず倒さなきゃいけない。倒れたかな？チャー倒れて。ただしかし 2-2 状況で。どうしようかな。そこの、出たくないな。うわー、マジか。マジかー。で、見られてる。あ、嘘。一個。マジで？あー、最悪今。いや、相打ちでいいから1キル今取ろうと思って突っ込んだんだけどダメだった。いや、それは挟めるやつは、挟んでるやつは倒せる。嘘、挟んでるやつに負ける。挟んでるやつ、まあ、嘘っこ。これは厳しいっすね。はぁ。あ、マジか、当たってない一発も。逆にこれは不意だ。ダイヤ吐かせたけど、まあ、ジ・エンドってね、感じですかね。なかなか難しいですね。まあ、かまへん。相手の、どうすかね。どうなんだろう。カーボンかなんかが強かったのかな。ちょっと俺は、この武器相性だとカーボンはどうしようもないんで、ちょっとカーボンがいる方にはいかなかったんですけど、カーボンが強かったのがリッターの強、が、いや、でもリッターそこまででもないような気がするけどな。どうなんだろう。どうだったんだろう。ああ、まあ、でも、その二つなんだね、結局のところ言うと。まあ、攻め手が、はい、ということで、シーズン3、改めまして、ありがとうございました。今後もね、スプラトゥーンの実況動画は続けていきたいと思います。第4シーズンはちょっと、まあ、第3シーズンはちょっとヤグラ少なめにやってたんで、ちょっとまあ、久々にヤグラもやっていこうかなと思いつつ、ちょっとエリアも洗濯機で頑張ろうかなとか、いや、でも52か黒デコか、みたいなところもちょっとあるんですけど、まあ、いろいろ
いい勉強になったシーズン3だったかなというふうに思います。まあ、結果はね、いまいちいい結果は出ませんでしたけども。まあ、それがスプラトゥーンですからね。僕の実力なんて所詮そんなもんですから、たまたま一回ね、カンストしたようなもん人間ですからね。はい。また、今後ともね、練習して頑張って努力してね、またカンストできるように頑張っていきたいかなというふうに思っております。ということで、本日はここまででございました。またアップデート後にお会いしましょう。モッティでした。バイバーイ。